くよムーランド。全力で行きます。援護してムーランドをかばう。世界中からトレーナーたちが集まって新しいチームがどんどんできている。どんなチームにも勝ちまくる最強の俺様を見せてやるぜ。どのチームが最強なのか示さないとな。こんばんは。株式会社ポケモンの石原です。いかがでしたでしょうか。ご覧いただいたアニメはポケモンマスターズの世界観を皆様にお伝えするために作られたものです。この世界がスマートフォンのゲームとなって登場します。この映像の冒頭では株式会社ゲームフリークの杉森さんのコメントを掲載いたしました。この後も本作のために書き下ろしていただいたものです。ポケモンマスターズは数々の魅力的なポケモントレーナーの生みの親の一人である杉森さんの提案から始まりました。ポケモンだけではなくポケモントレーナーを仲間にして一緒に戦う、そのような遊びが実現すればポケモンの世界に新しい広がりをもたらすのではないか、そんなゲームを目指して株式会社 DNA と株式会社ポケモンで共同開発を進めています。この後は DNA のプロデューサー佐々木さんからポケモンマスターズの最新情報をお伝えします。それでは佐々木さん、よろしくお願いします。こんばんは。株式会社 DNA の佐々木です。ポケモンマスターズのプロデューサーを務めています。本作の舞台はポケモンの世界のどこかにあるパシオと呼ばれる人工島です。ポケモントレーナーたちはパシオで開催される大会
ワールドポケモンマスターズでのチャンピオンを目指しています。パショではトレーナーは相棒となる一匹のポケモンを引き連れています。このコンビをバディーズと呼びます。主人公は物語の中で歴代のポケットモンスターシリーズに登場したトレーナーたちのバディーズと出会いチームを組みます。そしてワールドポケモンマスターズへの出場権を獲得するためにバッジを集めながら冒険を繰り広げます。本作のポケモンバトルは3対3のチームによるリアルタイムバトルが特徴です。時間経過で増える技ゲージを消費してテンポよく技を繰り出しましょう。中にはバディーズ技と呼ばれる特別な技がありド派手にバトルを盛り上げます。さらに本作ではポケモンだけでなくトレーナーも技を使います。ポケモンを回復させたり能力をアップさせたりと様々な効果を駆使してバトルをサポートします。歴代のポケットモンスターシリーズのトレーナーたちと自分だけのドリームチームを作りチャンピオンを目指しましょう。ポケモンマスターズはポケモンバトルをスマートフォンで誰もが手軽に楽しめることを目指しているゲームです。リリースは2019年夏を予定しています。世界中の人に楽しんでいただけるよう現在準備を進めております。今後の続報は公式サイトと公式 SNS でもお届けする予定です。公開まで楽しみにお待ちください。本日の発表は以上です。ご視聴ありがとうございました。